皆さんおはようございます。小野坂雅也のニューヤング TV 始まりますよ。どうしたんですか、小西さん。いや、今日ね、また T シャツを忘れてしまったんですよ。はい、すいません、なんか T シャツ着ずに。いや、ギャルソンのパーカーで本当ごめんなさい。いやいや、大丈夫なんですよ。申し訳ないです。はい、さあ、というわけで今日は何をやるんですか。今日はですね、小西さんのお誕生日会ということで、お誕生日おめでとうございます。いやいやいや、またまた何にも準備してないじゃないですか。いやいやいや、ものすごい準備してますよ。またまた。ねえ、そんなね、誰も僕の誕生日なんか祝ってくれませんよ。いやいや、祝ってますよ。じゃあ何歳になったのか分かりますか。それはなんとこちらに。44歳。6です。正解です。はい、すごいですね。ありがとうございます。どうですか、46になった感じは。一つ大人になった気がします。でしょう。はい、これはもうすごいですよ、小西さん。大人ですよ。何かしたいことありますか。はい、このギャルソンのパーカー割と高かったんで丁寧に扱ってください。大丈夫です。丁寧に扱って。全然そんな。やったーやったーやったー、おめでとう。みんなが誕生日をお祝いしてくれるって言っているよ。うん、やったーやったー。ということでですね、目にしたね。君は気づいてないかもしれないんだけど、大阪君、このね、サングラスの隙間からね、目に入ったね、今これ。あ、ここにね、目にガキンってきたね。ガキンってきた。目にガキンってきたね。ガキンってきたね。ガキンってきたね。割とこのコメットが強めでびっくりしてますよ、でも。強めでやめてくださいよ。どういう感じ？痛い。これ強いでしょ、これちょっと。こんな最近火薬量多いやつあるの？これじゃあちょっとね、ご覧になってる皆さんもそのちょっと恐怖を味わっていただきましょうかね。じゃあカメラに向かって。いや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 。ゆるいゆるい。これこれこれなんやこれ。おが、ね。さあ小西さん。はい。なんとですね、今日はもう本当に見てくださってる皆さんからも、はい、小西さんにたくさんのね。すごいですね。イラストも届いてますので、じゃあ端から順番に1個ずつ紹介していきましょうかね。どんどん見ていきましょうね。はい、オープニングやらなくて、ま、オープニングやらなくて、東京都にお住まいのオープニングやりたいからちょっと東京都にお住まいの、ちょっと待ってください。阿佐ヶ谷幸子さんがいる。ちょっと待ってくださいね、小西さん。今オープニングやります。ちょっとポップな感じのイラストを描いてくださって、ありがとうございます。さあ、そうそう、まるで小西さんお誕生日おめでとう会始まります。素晴らしい。さあ、小西さん、見ていきましょう。はい、まあ、ここまで紹介しました。ここまで紹介しましたか。はい、これまだこちらが残ってますね。この素敵な、はい、ねえ、これどうですか。これ素敵な、あ、これめちゃくちゃイケメンに描いてくれてますね。これいいですね、はい、小西さん。あとこちらのイラスト、はい、あ、俺のなんか体、おっぱいのところに人面があると思ったら、うん、これ T シャツ作ってましたね。 T シャツね、こういう T シャツ。てか皆さん、こうイラストがうまい。ねえ、すごいです。あ、漫画の方もいらっしゃる。どれどれ。これこちら。こちらですね。あ、いたいた、小西くん。あ、ちょっと読んでもらっていいですか、俺。あー、いたいた、小西くん。小坂さん、ちょっと完全に向こうからお尻向けじゃなくて。今この映像を映してますから大丈夫ですよ。あ、いたいた、小西くん、お誕生日おめでとうございます。お、小坂さん、ありがとうございます。ちなみにこれは何ですか。ん、ドローン。ふん。あーわしら、だいぶよらなめえへんやね。だいぶよらなめえへんやね。さあ、どんだけしよう。あ、これすごい、クリーミーマミみたい。クリーミーマミや、これ。クリーミーマミや。クリーミーマミや。クリーミーコリシや。いや、小野坂さん、これかわいくないですか。俺かっこよく描いてもらって、小野坂さんのこれ、フィギュア欲しいな、これ。これ、多分ね、見てる人たち、こういうイメージなんだろうね。なるほど、俺はかっこいいんだな。かっこよく見えて、俺がバカみたいな感じで。これマガジンで連載してそう、この顔。これね、ね、マガジン。あ、なんか女装してるやつもありますね、ドレス着て、ね、ケーキのあれ、ね、ケーキになっちゃってる、ケーキ小西くん。さあさあ、どんどんいきましょう、うん、ね、どんどんあります、いろいろ、はいはい、ね、さあ、続きまして、はい、あ、小西さん痩せてます。
ど、本当だ。そう、ありがとうございます。痩せにした、痩せにした。小野坂さん、ちょっと可愛すぎます、これ。こちら、こちらですね。小野坂さん、可愛すぎますね。うん、あー、これ懐かしい。このイラストの感じ、懐かしいですね。そうですね。はい、ちょっとこの BL なのかな、ちょっと BL っぽくなってきて。日本の夏ってやつですね。覚えてますか、日本の夏ね。はい、ありがとうございます。はい、さあ、そして、おすごく、あ、大野さん、俺どこ俺どこなんだろう、小西さんお誕生日の4人だよ、よくわかんない、俺どこ4月21日ねえ、あー、僕ですけど、ノンストップっぽくしてくれたわけですね。あー、なるほど、全然、これ可愛い、超アンチワープっていうね、これめっちゃ強いですね。強いんだ、あ、これ可愛いですね、パタリロみたい、可愛いですね。ちょっとね、いろんな可愛いが染まる中で、ちょっとこうね、うん、クールな感じの横顔ね。あ、すごいですね。ありがとうございます。さあ、そして次と。おー、ここタッチ割と好きですよ。上手ですね。なんか、さくらももこ先生の作品出てきそうですね。ね、さあ、次、あ、ほら。割とじゃなくて、かなりこれ実写的で、これいいですね。綺麗に描いてます。僕は髪の毛が綺麗な時の僕ですからね。大体綺麗ですからね。はい、あ、ロイド君いますね。あ、本当だ。はい、ロイド君いますね。さあ、上行きましょう。うん、あ、こう、いろんなキャラクターがたくさんいますね。うん、あ、これ私やったキャラクターですね。さあ、どんどん下行きましょう。あ、なんか、いろいろありますね。いや、ね、上手だな、本当に、うん、ね。こういうタッチ割と好きですよ。これですね。はい。これ僕なんかすごい変ですね。これ僕なんかもう、いや変じゃないですよ。手抜かれてます。だいぶよくできてます。めっちゃ手抜かれてます。これね、ナフね、ありますね。いや、まみちゃんと番号、これもありましたね。いや、綺麗。ちゃんと皆さん番組見てくださっている、ありがたい。めっちゃ綺麗に描いてます、ね。さあ、というわけでたくさんね、皆さんからいただいたイラストを紹介しました。1通しか届かないんだと思ったらこんなに届きましたね。優しいですね。そしてですね、はい、あのなんとメッセージも、はい、音声メッセージが届いております。さあ、行きました。お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。これからも頑張ってください。いや、すごいすごい。これが作ってくれたってこと。お誕生日おめでとうございます。すごい。ニューヤングもこれから頑張ってください。親子で応援してます。ちっちゃい子の声だ。ケーキ作ってくれてるんだ。これ何だ。あ、小西さん誕生日おめでとうございます。これは誰が言ってくれてんの。小西さん普通の子でしょ。はい、普通の子言ってくれてんの。ございます。これ別にあのもうここの会社の人じゃないよね。全員違います違います。リンクはしてないでしょ、この絵と。あ、リンクはしてないです。リンクはしてないよね。リンクはしてないです。小西さんお誕生日おめでとうございます。小西さん。あ、男もいる。お誕生日。みんなこれ聞かれてるんだよ。小西さんお誕生日おめでとうございます。優しいね、みんな。小西さんお誕生日おめでとうございます。子供からも来てるよ、小西さん。お風呂で撮ったのかな。いやいや、お風呂場で。お誕生日おめでとうございます。なんか子供から来てるの嬉しいね。ねえ、小西さんお誕生日おめでとうございます。僕のこと知ってくれてるんだね、子供。大体子供じゃない、これみんな。小西さんお誕生日おめでとうございます。嬉しいですね。でも皆さんからね、生のコメントをいただけるのってほら、生のコメントじゃない。頑張ってください。今回はツイッターの DM で送っていただきました。へー、そんなんできんの。音乗っけられんだ。もう動画送ってもらったりとか。あー、なるほどね。そうだね。誕生日お祝いできるかな。ありがとうございます。嬉しい。小西さんお誕生日おめでとうございます。あと内田優馬がなぜないんだっていう。内田ゆまがなぜ入ってないんだっていうさ。入ってたんじゃない。入ってるか。うん、お誕生日。うわー、本当にかわいい。小西さんお誕生日おめでとうございます。これちょいちょいな、同じ人の声っぽく来るな。いや違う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 人よ、これ本当。みんな違う違う。こういう、あ、嬉しいですね。結構ちっちゃい子見てくれてます。そうだね、お母さんが やってって撮ってくれてんじゃない。ね、ありがたい。これはね、嬉しい。小西さん、お誕生日おめでとうございます。真面目、生徒会長かな。小西さん、ハッピーバースデー。おぉ、めっちゃ分かった。ハッピーバースデー、おめでとうございます。小西さん、お誕生日おめでとうございます。小西さん、お誕生日おめでとうございます。そうなんだよ、色っぽい。大丈夫なんだよ、色っぽい人。ありがとうございます。大人ですね。君誰、誰、小西さん、誰さんやで、これ。おめでとうございます。田中さんちゃうか。田中さんね。小西さん、お誕生日おめでとうございます。なんとかさんね。はい、小西さん、お誕生日おめでとうございます。後ろに貼ってるイラスト以外のイラストもいっぱいあるんだ。あ、そうなんだ。これ以上にもっとあるんだ。これさ、何をチョイスしたの、ここ後ろに貼るの。これすごい。わ、できよくできてる。わあ、終わった。おめでとうございます。
さあ、そして番組からはですね、はい、小西さんになんと小西さんの大好物をプレゼントしようという、何ですかね、来ました、小西さんの大好物ドージマロール。すごい、横井さんが、横井さんが、こちらもなんとドージマロール、はい、さあ小西さん、大きいドージマロール、小さいドージマロール、どっちにしますか。あ、こっちイチゴですね、イチゴドージマロール、イチゴの方がいいでしょう、絶対そんなの、イチゴ、うわーすごいよ、ほら見て、うわしっかりしてる、優しい、こんな、こんなの初めて見た、こんなの初めて、うわーおめでとうございます、わーいいですね。どうですか、大好きなドージマロールのこのいちご味、最高ですね。ねえいいですよ、知らなかったです、ドージマロールのいちごがね、え、うん、知ってますか。いや僕も分かんなかったですよ。あ、小西さん、お皿が来ました。お皿あります、うん、そうです。フォークが、小西さん、いらっしゃる、フォークなるほど、わかりました。いただきます、それはおきあいさんです。それはおきあいさんです。あ、小西さん、こっちの堂島ロールはちゃんと切ってあるよ。最近はカットしてるのかな、へえー、これもし、小西さん大好物の堂島ロールさんですよ、はい、うわ本当だ。今日まさか堂島ロール食べられると思ってなかったっすよ。本当ですか。やった。こちらにあのちゃんとお皿がございます。今日何にも食べてなかったんで。本当ですか。よかったっす。じゃあどうぞ。いや、すみません。はい。やったぜ。どうですか、堂島ロール。毎週に食べて。大好きですもんね、うん、小西さん。堂島ロールさんとちょっとコラボできないですかね。できますよ。例えばどんなことをしたいですか、堂島ロールとコラボして。なんか俺たちの顔になってる。これなんか。あ、難しいです。これは難しいです。なんかなんかもう上にこう、なんて言うんでしょうか、プリントするぐらいだったらできますけど、それはダメですか。 これがいいんですか、かかってる。あ、じゃあクリームの中が顔っていうのがいいですか。どこがクリームにはそんなにこだわりないですか。キュウリとか入れていい。キュウリドジマロールうまいですか、うん、ちょっと若干こう食堂が今詰まっております。何も飲み物ないですもんね。でしかも炭酸があります。炭酸ですよ、炭酸。これじゃバカですよ。炭酸がありますから。小西さん、え、小西さん大好物は炭酸ですよね。そうなんです。でしょ。うん、だから炭酸が一番いいんですよね。それがやっぱり一番いいですよね。堂島ロールに健やか茶ダブルはないだろう。小西さん飲んでるとはいえ炭酸だろやっぱり。そうです。やめてくださいよ。一番好きな堂島ロールと一番好きな炭酸。やったー。もう、小西さん、ありがとうございます。すごいです、すごい誕生日になりましたね。ん、なんだい。いや、まだここにありますね、堂島ロール。え、小西さん、堂島ロール大好きなんですか。大好きな。え、お願いします。こんなところに堂島ロールがある。あ、ちょっと食べてみてください。これ食べていいんですか。食べていいですよ。食べて。俺ぐらいになると2個食いです。いや、あ、右た食って左すぐに行くんですよね。左すぐに行くんですよね。おお、そしてまた右に、右行って左ですよね。はい、うおー、三かみしたら右行って、あで左行くんですよね。そしたら炭酸を右で持って、炭酸を右で持って、炭酸を右で持ってんで、こう飲み干しちゃうんですよね。喉越しがいいからなぁ、堂島ロールなんつって言いながら、ギュギュって喉越しがいいからなぁ、堂島ロール炭酸で流し込んじゃえ、ゴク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 。全然右の方から入っていってないですけど。この間僕、そう、ハワイに行ったんですけど、行きましたね、仕事で、うん、で、ニューヤング TV を見てる方が、うん結構いらっしゃったんですよ、はい、すごいありがたいですよね、うん、ニューヨーク TV 見てますなんつって言って、みんな僕今 YouTuber なんですって言ったら、うん、ああそうだそうだみたいな、手洗った洗った洗った、もうこれ壊れへん、汚い汚い、出た小西さんの誕生日なのに。惜しかった。勝ったじゃないんですよ、まだありますから。炭酸のパーセンテージをなってきてるじゃないですか。なんだよ、炭酸飲んじゃいけねえのかよ。
食ってみちゃう、それ一個プレゼントだ、俺からの。ありがとうございます、小西さん。もう小西さんも一緒に食べましょう。こうやって食べましょう。こうやって食べましょう。俺たち付き合い長いもんな、うん、言うと言うと。うん、友情食いやな、これが。ニューヤング TV が導いた最終的な小西さんの誕生日のお祝いの仕方は、うん、友情食い。友情食い。うん。じこんなに堂島ロール食べたの初めてじゃないですか。おかしいな。昔だったらいけたのに。いけなくなってきちゃってんじゃん。46出てきちゃってんじゃん。46出すなよ。ただ、前より俺、守るものがないから。うん。もう全然もう。はい。1個手に取って。1個手に取って。1個。1個手に取って。1個手にちゃう。友情食いやりましょうよ。皆さん期待してますから。いや、もう食べなさい。もうあと3つしかないんだから食べ。ここ見、ここ。何？ここ見。ミスみたいにあれやろ、ここに。炭酸で流し込めばいいじゃないですか。頭いい。うん。なんかね、うん、入っていかない。入っていかない。入っていかないんかい、もう。入っていかない。なんですか。堂島ロール、これちっちゃいのもあるんですね。今ね、カットして売ってるんですよ。ありがたいですよね、もう。うめえなぁ。うめえなぁ。スタッフが用意してくれてね。うめえ。なんで2個買うてきたんや。こうなるやろ。1個にせ。10月は3個ね。最後2つですから行きましょう。小西さん、皆さんも期待してますから。ということで、小西さん46歳の誕生日おめでとうございます。ハッピーバースデー、おめでとう、小西さん。小西さん、お誕生日楽しかったですか。ここで見たことは内緒だよ。バイバイ。